演舞開演。どうも、本日は照明物、美術の生八つ橋を食べたいと思います。焼き肉、まあ生で八つ橋は以前旅行した時も食べたことあるんですが、やっぱり忘れられませんよね。あ、これは手作りもいいですし、こういうのもいいです。焼き八つ橋も食べてみましたし、今回は食べ比べてみるっていうのもいいかもしれません。おー、これはキラキラ、中身はこんな感じですね。まあ中身って言うことでもないです。いただきます。やっぱりこの食感は生ならではですね。やっぱり焼きはせんべい、生はお餅のような食感ですか。どちらも噛み締めるとしサーモンの味を存分に感じることができますね。で、これ見てみたら意外とタンパク質が入ってるのにはびっくりしました。このタンパク質が入ってるのも含め、こちらの点数とさせていただきます。もっといろんな味の生八つ橋食べてみたいな。またと神ばかり、サングラスのはタモリかい。なんかもう俳句っていう形に戻ってましたね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。 M、AM、パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。